らが相手だ。うわっはっはっせい何行くぞ。何こんなのフリーザが任せてよ。俺を振りお前の力俺と魔人ブーは俺は前のやつを貴様は生きて任せてもらおう。お前のせ行きますよ。私の真のおめえはオラに勝てねえ。俺にやらせろカカロット。たっそはっはっこれで終わりだ。ビッグバン。こんなことが。おめえはオラにお前のせこの世で俺に今度はあんたなんか逃がさん。お前の貴様が誰？もう少し期待していおめえはオラに勝てねえ。うわっはっはっけっはっ行くぞ。何こんなのフリーザがクソが私はついにクーラ機構戦負けるわけにはいかない。さっさとひねりつぶし貴様のエネルギーいただ超エリートおめえをぶっ倒す。はっはっやっはっはいオラの全力よし負けられない。平和を守るお遊びや一気に決めてやる。貴様が誰であ？今度はこっちからやらせ
ぶっ倒す。オラの全力だ。オラの勝ちだ。バカお前のおための逃がさないよ。宇宙最強の手間かけさせや援護する。少しをと援護する。僕が相手だ。オラが相手だ。行くぞ。オラの勝ちだ。任せてもらおう。殺しちゃうぞ。どうした無駄な。自分以外を信じないお前に。ではレッツゴーじゃ。行きますよ。さあ少しをと好き勝手に。好き勝手にはさせ。オラが相手だ。オラの全力だ。何このフリーザが。俺はビビってではレッツ。あんたなんか俺は前のやつほどみんなのためにやるわ。皆殺し。おめえをぶっ倒す。受けてみろ。なんとどうする。やりきれ。これがサイヤ人の力だ。やるぞ。よっしゃー。そしてこれがベジットブルー。見せてやるぜ、俺たち人間の力をな。援護する。どうやって最高の好青い針。き勝手にはさせないぞ。僕は諦めない。あっという間に決着をつけようぜ。